今何時だ。9時15分ぐらいか。暑いな。ただいま時刻は9時15分。よいしょよいしょよいしょ。暑いです。ほれバイクいっぱいです。よいしょ。暑いのでちょっとお山のてっぺんに行きましょうかね。西名倉の交差点、目の前これから茶臼山に登ります。はい、暑いですよ。しゃあ、草刈作業をやってます。皆さんおはようございます。アンクルです。これからですね、あまりにもクソ暑いので茶臼山登ってちょっと涼んでいきます。皆さんご機嫌いかがですか。初中お見舞い申し上げます。へえ、なんて調子こいてる場合ではないんですが、今日は8月の14日金曜日ですね。時刻は9時15分ぐらい。もうね、暑い暑いので家の中に閉じこもっても暑いし、外へ出るとなおさら暑いし、コロナ太りでブクブク太ってきておいるので、ちょっとね汗かいて、涼んで来ようかなと思って、どこを行こうかなと思ったら、やっぱり涼しいところがいいよね。涼しいところ、カトちゃんペじゃないけども、やっぱり、標高の高いところへ行ってですね、ちょっと涼んで来ようかなと。まあ、帰るときにはどうせクソ暑いんですが、ちょっとでもね、やっぱり、頭をリフレッシュするためにですね、涼しいところを行ってみたいと思います。本当ね、コロコロ太りになってきて、今日このパンツ履いて朝来ようとしたんですが、なかなかファスナーが締まりきらんというかね、下半身めっちゃ太っております。はい、多分70うんキロはあるんじゃねえかなと思っておりますが、皆さんもね健康には留意しましょう。食べるのもいいんですけれどもね、夏バテしないように。ゴロゴロやってたんじゃもうどうしようもありませんので、カロリー取りすぎです。昨日もね結局1日ゴロゴロテレビ見て終わってしまったので、これじゃいかんなと思い立って、今日ちょっと汗かいてこようかなということで、茶臼山のてっぺんでね涼しいところを行こうかなと思っております。今日はねバイク族が多いので、後ろからもこんなようにね、こんな感じでね、ギンギンに行ってるおっちゃんがいっぱいいますので、
私はまあこのバイクなのでそんなことはしませんが、今日もね朝からもういっぱいです、バイクが。どうしようもないぐらい多いです。ここはね涼しいしカーブもたくさんあって面白いところかもしれませんが、気をつけてね。高原です。人がいっぱいです。山登りやってる。やっぱりね茶臼山の頂上は涼しいです。まあただし今日はちょっとねあっちもこっちも大渋滞で駐車場もいっぱいでした。家族総出で山歩き。ということは温泉もいっぱいかな。あ、こっち止めちゃうかな。多いにゃん、馬いっぱいだにゃん。29度でしか、あっちいわけだ。天竜へ行こうとしてますな。時刻は10時半。これから温泉に行きます。カジカの湯へ行ってみます。前回ちょっと確認しに行った時にはキャンプ場とかコテージが閉鎖になっておりましたので、昨日ホームページを確認したところ、一部のコテージを除き、再開しているというふうにして書かれておりましたので、キャンプ場とかがねどのくらいの利用人数になっているのかをちょっと確認しに行きたいと思います。はい、というのはオープンしているんであれば、ちょっと久しぶりに1年ぶりにですね、カジカの湯で
車中泊キャンプをやってみようかなというふうに思っておりまして、まあ混み具合ですね、今まあお盆の真っ最中なので非常に混んでるというふうに思いますが、そんなに混んでるのかどうか、まあお盆中ですと賑やかいような気もするので、来週ですね、来週の金曜日、21日あたりですね、狙って金曜日の夜にちょっとキャンプをやってみようかな。着きました。この真下です。あ、結構キャンプちょこちょこやってますな。テントサイトがちょこっとありました。まあ密にはなってなさそうなので、営業中になっております。うわ、車いっぱいじゃない。少ないね。草も刈ってあるし、花火は、お風呂も入って休憩もしたし、そろそろ帰りますかね。それにしてもクソ暑い、焼けるように暑いです。本当に暑い。ここもね、ほら見て、いっぱいです。駐車場いっぱいです。かなりの暑さでおます。はい、天気がいいです。こういう時こそしっかり汗をかいて日頃の体力をつけておきましょう。では皆さん、今日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。以上、アンクルでした。また次回もお楽しみに。
Ooh.